さてやさ、しゃくれでございます。ただいまが5月の18日木曜日の4時半でございます。ただいまミニから電話がありまして、車検が終了したということです。ただいまより迎えに行きたいと思います。ただその前に8メモリで満タンなんですけど、この4泊5日で、2メモリ減ってます。なのでちょっとこれ分どれくらいだろう、2000円しないぐらいかな。これレギュラーだよね。はい、ガソリンを入れて返したいと思います。普段通らない道でガソリンスタンドを見つけるのはちょっと恐怖なので、今のうちにもう入れておきましょう。あ、しまった。ガソリンこれどっちだ、左かな。右っぽくはないから左かな。止まって確認するか。はい、左、こっちでした。ミニと一緒でしたね。よかった。恥ずかしいですよね。なんかどっちだろうって2分の1にかけて逆方向だったらなんか恥ずかしいな。小雨もパラついてきました。やはり雨とは関係が深いようです。そして行きしなに来た道とは違う道というか、だから帰った道か、多分この道なんですよ。僕のミニに乗っているナビは曲がりやすいように多分左折の道を案内してくれたんですけど、これが一番太い道、なおかつ右折で入る道ですね。ありました。やっぱりこっちが早いな。よし、では迎えに行きます。今回お車は車検整備ということで、はい、お預かりをさせていただきまして、はい、ちょっとお電話で、はい、ご説明させていただいた通りなんですが、はい、まず今回はエンジンの方を見ていただきますと、はい、エンジンオイル、エンジンオイルフィルターのお取り替えの交換式ですね、はいはい、さてこの景色、帰ってきました。やっぱ車高高いですねすごいそれは感じたね、乗り換えてね。あとハンドル重たいんですよ。なんか簡単に回せたのがね、いい重みと言いますかね。なんか決してうわ重たいよいしょっていう感じではないんですけど、なんかいいね。いろいろと説明を親切にしていただいて、すごい作業点検のその詳細の紙が5枚ほどあります。これちょっと家帰ってね、詳しくやってみたいなと思います。また横文字をねすごい言われて分からなくなったらダメだと思ったんで、音声メモは取ってきてるんで、それを元に動画にしてみたいなと思います。いやー、天井も高いですね。アクシオより高いわ。ミニのディーラーを出てですね、一回左折するんですけど、その時ワイパー回しちゃいましたねいきなりやってしまったね。またこれに慣れるためにね、しっかりしないといけません。中もなんか綺麗になってる気がする。まあ、外観はもちろんなんですけどね。今現段階は雨は降っていないんで。おかえり、おかえり、おかえり。はい、というわけで、あ、ガソリンがもうすぐエンプティーです。うん、ハンドルがなんだろうね、アクシオが軽すぎたのかな。なんかこう直にちょっとのあれでハンドルがクッて動くのを感じれる重みといいますか、うん、こんな感じでしたね。いやー懐かしい。ちょっとだけ乗らなかった間なのにこんなにも懐かしく感じるとは思いませんでした。はい、では一旦ここで終わりたいと思います。ショークルでした。また明日。